あなたの町からお得情報をお届けします。スギちゃんの全力風船が中継。始まりました、プレスイング中継。リポーターのスギちゃんこと杉原智樹です。今日もお得情報盛りだくさんでお送りしてまいります。どうぞよろしくお願いいたします。さあ、5月といえば大型連休でございます。まあね、今年はちょっとお家の中で過ごす期間となるんですが、ね、まあそれに負けない、もうこの期間だからこそ楽しめるお得情報をお届けしてまいります。どうぞよろしくお願いいたします。さあ、今回もトレーニングを教えていただくんですが、まあ、やってきたのはですね、北島町はタイの浜、この GU の向かい側ですね、そちらにありますスマイル整骨院さんです。さあ、今回はこちらのスタジオの方でもうトレーニングの先生から教えていただくんですが、まあ、今回テーマがなんと下半身ということです。まあね、この時期だからこそ知りたい、もう下半身のトレーニングというものを教えていただきます。いや、もう一体どんなものがあるのか、私もドキドキワクワクしております。では早速いきましょう。こんにちは。あ、こんにちは。邪魔します。じゃあ入ります。ではでは、カメラに向かってご挨拶をお願いします。はい、スマイル整骨院で、トレーナーをしてます河野です。よろしくお願いします。先生、どうぞよろしくお願いいたします。今回は、はい、コロナウイルスで対策で、まあ、トレーニングということで、はい、まあ、今回ルーレットにもいろいろと書いているんですが、下半身をテーマに今回教えていただくということで、はいはい、やっぱり下半身というものやっぱり大事なんですか？はい、下半身はすごく大事になります。はい、人間、地球上に生活している上では必ず重力の影響を受けますので、そうそうです、はい、その重力に逆らうためには下半身の筋力がとても重要になってきます。はい、なのでいつまでも自分の足で歩ける、自分の足で棺桶入るぐらいの気持ちでやっていただくとすごくいいかなと思います。じゃあもう今回はこれから長く長生きするために、まずは鍛えていこうじゃないかということで、下半身を重点的に教えていただくということで、では今日はご教授どうぞよろしくお願いいたします。はい、お願いいたします。さあ、というわけで早速このルーレットにあるトレーニングしていくんですが、まずはどのトレーニングいきましょうか？はい、まずはやっぱキングオブエクササイズと言われるササ、バンザイスクワット。バンザイスクワット、あ、はい、分かりました。もうなんとなく分かりました。ルーレット見ただけで、はい、バンザイとスクワットでしょ。はい、バンザイ、バンザイっていうことですか？あ、違います。あ、違います。ストーンときましたね。はい、では教えていただきましょう。バンザイは OK です。あ、バンザイは OK、 分かった。はい、そしたらね、少しご説明します。はい、まずは、足幅をですね、ちょっと広めに、広めにちょっと取る、はい、で足先は45度ぐらいを目安にしてください。はい、こんなもん、はいはい、ただつま先方向と膝の方向を一緒になるように、はい、このまま、足をまずはちょっと下げていきますね。ぎゅーっとお尻を落としていきます。はい、その時にちょっと見ていただきたいのが、はい、かかとの上に膝があるかどうかです。かかとの上に膝があるか、はい、かかとの上に膝があるかどうか、狭かったりするとかかとが前に出ちゃいますので、で膝、かかとの上に膝がしっかり上がるような感じの幅でセットしてください。そう、こういうことでしょうか？はい、そういうことです。はい、でかなりもうここがきついと思います。はい、です。はい、この辺がすんごくいいです。はい、はいはい、では立ってください。はい、はい、で今、聞いてるところが正解です。あ、ここの、はい、内もも、内ももが正解です。内ももの筋肉、はい、内ももはね、なかなか普段の生活でも使いにくいところなので、しっかりそこをトレーニングしていきたいと思います。でこれにバンザイを組み合わせますので、手はしっかり耳の横につけていただいて、はい、そう、このまま真下に降りる感じでお尻を下げていきます。その時、そうもっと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 上げて、そうですね、はい、今バンザイすることで多分この辺が結構しんどかったから、はい、確かに、はい、ね、これの利点は背中にも効くし足の内側にも効くというね、
ということになってきますので、しっかりと姿勢が大事になってきますから、この姿勢を維持したまま、はい、下げます。はい、下げます。で、この時にちょっと開きが甘いので、こうです。はい、はい、上げて、はい、上げて。そうそう。はい、あと3回。3回。はい、あと3回。ゆー起こして、そうそうそう、もっと開いて、はい、はい、あと2回、はい、下げて下げて下げて、前行ったダメです、開いて、体起こして、体起こして、体起こして、はい、ラスト、ラストラスト、はい、ラストラスト、はい、ラストです、います、はい、ラスト、はい、下げて下げて下げて、そうそうそう、頑張って開く、頑張って開く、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 はい、OKです、素晴らしい。ここがピーンってあった感じがして、はいはい、ここですよ、ここ、こんなに人間下までいけるんだっていう、そうですね、はい、もう今なんかふわふわなところを持ってく中歩いてるような感じがだいぶきましたね、もう、はい、ぜひやってみてください、ぜひぜひ皆さんもやってみてください。では続いていきましょう、はい、次はどちらになりますか、はい、続いてはこちらになります、はいはい、よいしょ、はい、椅子を使ってさらに鍛えるシングルレッグスクワット、はい、さっきやったバンザイスクワットは両足一緒にトレーニングをしていきました。そうですね、今度は片方の足だけのトレーニングになります。片足のトレーニングになります、はい、人間歩行を歩く、階段走る、どの動作でも片足という動作が必ず入ってきます。はい、やっぱりこの状態でしっかり支えられる足の筋力、バランスをつけとかないと転倒しやすくなりますので、はいはい、そこところを意識しながら鍛える、はい、トレーニングをしていきます。はい、はいはい、使うものは、お家にある椅子で大丈夫です。元のご家庭にでもある椅子を使って、はい、ある椅子で大丈夫です。はい、ね、はい、椅子の前に立っていただいて、はい、足はどちらからでも構いません。足を一つ乗せます。あ、一つ乗せる、はい、一つ乗せていただいたら、さっきやったかかとの上に膝が来る感じ、ちょっと前の方に移動します。ちょっと前に移動して、はい、で後ろは軽く乗せてるだけで、体重は前です。前にしっかりかけてください。全身にかけて、で体がこう前に行っちゃうと、もも前だけがきしんどくなるので、お尻にちょっと効きが悪くなりますから、イメージは真下に下ろしてください。ゆー、あ、真下に下ろす、はい、おっとっとっと、真下です。ここがね、結構伸びます。ここが、この後ろが、ここもも前が、ここがね、結構ピーンって伸びます。ピーンと、はい、でこの状態から立ち上がります。立ち上がるときにお尻とももが使いますね、はい、お尻とももを鍛えるトレーニング、はい、でこのときに、こういかないでくださいね。前のめりにならず、はいはい、ならないように姿勢よく、はい、真下に、真下に、真下、真下に、真下に行ってください。はい、どうぞ。片足ですね、はい、もうちょっと浅く、もうちょっと浅く、そう、大体そうね、こんなもんです。でこの時にしっかりまっすぐしてくださいね、はい、で体を起こします。はい、もっと曲げます。さあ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 、もうちょっと後ろ、もうちょっと後ろ、はい、上げて、はい、少しね、後ろに行くような感じで曲げていってください。はい、はい、そうそう、ぐっと、そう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 、こんなのね、かかとの位置がちょっと後ろすぎるので、はい、もうちょっと、もうちょい、もうちょい、 OK、 はい、あ、来て、はい、はい、あと3つ、はい、はい、起こして、はい、はい、はい、1、はい、真下、2、もう1回、3、よし、 OK です。確かにここがぐーっと伸びてる感じがしますよね、はい、だいぶ2つ目で来ましたね。はい、両方やってくださいね。あ、これぜひ両方ということで。するときは両方セットやってくださいね。ちょっと時間の都合で片足で行かせていただきたいと思います。さあ、続いてはどちらに行きましょう。はい、もうこのまま移動していただいて、はい、こちらです。ももの裏を鍛えるリバースブリッジ。はい、最初にやったスクワットで内もも。はい、2番目にやった片足のスクワットで前お尻、前お尻ってことは、あと残っているのはももの裏、あ、後ろ側、ももの裏です、はい、こちらをしていきたいと思います。はい、はい、ちょっと肘をつきますので、ちょっと肘が、ね、痛くなりますから、ちょっと、まあ、こんなマットを用意してますが、まあ、ご家庭であるもので
全然。お布団とかで。はい、大丈夫です。枕でも、はい、座布団でも何でも大丈夫です。はい。さあ、それを使って。これを使って。まずは寝っ転がる、はいはい、肩の下に肘をつくようにしてください。足は閉じたままで OK です。でかかとでしっかり押してお尻をギューッと持ち上げてください。お尻を上げる、はい、お尻を持ち上げていきます。そうするとももの後ろに結構いい感じの刺激が入ってきます。刺激が入ってきますので、はい、では行きましょう。はい、寝っ転がって、はい、肘をついていただいて、そうですね、はい、でつま先上げ、さあもう閉じてもらって OK です。ここからお尻を、はい、持ち上げます。そうです、そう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 、はい、10秒、1、2、3、4、5、6、7、8、9、はい、 OK です。おお、いやこれきますね。はい、でこれも、はい、片方ずつ、片方ずつ、片方ずつ、またきましたか。片方ずつやってみましょう。はい、まずはお尻を上げます、はい、はい、軽く持ち上げてください。はい、ここでキープです。はい、5秒、1、2、3、4、5、こっち、1、2、3、4、5、 OK。 やっぱり早いですね。両足です、支えるよりも片足の方が、そうですね、だいぶ負担がかかって痛くなりますね、はい、ちょっとすいません、汗が止まらんのでちょっと拭かせていただきますが、やっぱこれ片足ずつやって、まあ、何回ぐらいやるのが、何秒ぐらいキープするのが、もう最初は5秒ぐらいで、最初まずは5秒、はい、5秒ぐらいで OK です。皆さん5秒でもだいぶきついので、あ、でもね、やっていったら徐々に、そうですね、慣れていきますよね。はい、失礼いたします。ではでは続いてのトレーニングいきましょう。はい、続いてはこちらですね、はい、はい、こちらです。膝はバランスが大事、 T 字バランス、 T 字行列、はい、ちょっと合ってます、ちょっと合ってますさあ T 字バランスということで、はい、その名の通りバランス能力を、鍛える動きになります。はい、はい、まずは足は腰幅ぐらいにしてください。はい、そしたらね、じゃあ左足を後ろに引きます。はい、はい、そうですね。で、手はさっきやった T ですね。T。T です。はい。そしたら前の方に体重を乗せて、膝周辺に力がぐっと入れば OK です。その状態を作ったら、後ろ足、膝を伸ばしたまま軽く持ち上げます。軽くです。フラフラしない。おお、ダメだ、ふらつかない。はい、これはね、しっかり伸ばします。はい、ピッで、つま先は自分の方、つま先は自分の方で、あまりつま先に体重寄せない。足の真ん中、足の真ん中に体重かけて、はい、羽ばたいじゃダメですよ。皆さん、今僕必死に真ん中にしようとしてます。はい、ここで、はい、10秒、1、2、3、4、5、6、7、8。9、はい、OK です。来ますね、はい、これはですね、膝周りの、はい、トレーニングになりますので、はい、とっさのつまずいた時の一歩でしっかりと支えられるかどうか、危ないの時の、そうですね、この時にグッっていう、ここはできるかどうかの、動けないように、そうですね、というトレーニングになってます。これももちろん両足、はい、両足です。いや、両足はだいぶ来るんじゃないですかさあ、では今 T 字バランスいきました。続いてトレーニングいきましょう。はい、5枚いきましたので、はい、ここですね、はい、はい、回数を重ねるとお尻に効くランニングマン。いや、もうランニングマンってね、はい、いや、もう僕知ってますよね、あの三代目ジェイソウルブラザーズの、あ、もう有名ですよね、皆さん。ちょっと僕やってみますよ、できるんで。てんてんてん、ちょっと何言ってもわからない、でもわからないですかランニングマンではない。じゃあそのランニングマントレーニング教えていただきましょう。はい、これもバランス系のバランス系トレーニングになります。で、特にお勧めしたいのは、はい、普段、まあ、ジョギングとかランニングされてる方をやっていただくと、もう少し効率よく走ったりすることができると思います。はい、はいはい、まずは骨盤幅ですね、に立っていただいて、
はい、足をじゃあ右足上げましょうか。右足をおへその高さまで上げてください。これ大事です。おへその高さですね。でここで手をしっかりつけます、ね、ここから上げた方の足を後ろに伸ばしながら前の膝曲げて後ろの足はピンと伸ばします。でそこから戻ります。元の位置に戻ります。これを繰り返します。でもう一回いきます。後ろに行って後ろ足ピンと伸ばして、で戻ったらしっかり引き上げましょう。そうです、そうそうそう、こういう動きになります。はい、大丈夫ですか？大丈夫です、はい。まあ、これも単純に歩く時の走る時の動作ですよね。そうですね、はい、動作になります、ね、それをまた片足で支えるっていうのは、はい、なかなかねきついです、はい。ちなみにこれも、まあ、今右足をやったんですけれども、はい、まあ、また左もやって、そうですね、でまあ、何回ぐらいを目処に、はい、これはね最初はゆっくり行ってください。ゆっくりです。ゆっくり行うことで、はい、インナーマッスルっていうところに刺激が入ってきます、ね、ね、バランスを取るようにインナーマッスルに刺激を入れていきます。なので大体3秒ぐらいです、ね、この状態から後ろに 1,2,3 もう一回 1,2,3 2,2,32,2,3 です、そうです、大体3秒ぐらいで、はい、3秒ぐらいでゆっくりやってみてください。ゆっくりやってくださいということで、はい、まあね、走る前にも皆さんぴったりなので、ぜひランナーの皆さんもやってみてください。ではでは6つ目のトレーニングでございます。はい、もう残りは1つ こちらです、はい、下半身はここも大事、待ってください、ヒップフレクションサイドブリッジ、はい、聞いたことないだろうがはい、一体どんなトレーニングなんでしょうか。はい、これもちょっと肘を床につきますので、はい、ちょっと肘が痛くならないように、まあ、またクッションと置いてみてください、はいはい、でこの状態から横向きに寝ていただきます、はい、横向きに寝る、はい、肩の下に肘がつくようにセットしてください、はい、で今度こっちから見た時に腰膝まっすぐなるように腰膝まっすぐ、はい、してください。でここからお尻を持ち上げていきます、はい、肘と足で押してグッと上げま す。この時点で難しそう、はい、そしたらここから上の足を持ち上げます。うわ、ここから足を引き寄せます。引き寄せる。で元の位置に戻します。元に戻す。引き寄せます。うわ、戻します。これはもう全身に来そうですよね。はい、でターゲットは、はい、こことこことこことここ、はい、になります。そうですね、じゃあちょっと僕も早速しますよ、はい、気をついてよいしょ、はい、お尻持ち上げてみてください。はい、はい、こっちの足を腰の高さまで引き上げます。引き上げます。はい、膝曲げます。膝まで曲げます。はい、戻します。はい、あと3回、はい、ニュー、そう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 、あと2回、よいしょ、はい、ラストです。はい、よし、オッケーです。完璧です。だいぶきますよね。これを何回も重ねていくごとに、はい、こううまくなって、はい、でさらに回数重ねていくとやっぱり上達してここの筋肉も良くなっていく、ね、はい、っていうことなんです。いやー、もうとにかくね。もう見て皆さんはどうかもしれませんが、でもね、とにかくやっぱり体にきますね、もう特にこの辺りに、はい、いやー、もういろんなトレーニング、まあ、合計6つのトレーニング、もう本当にありがとうございました。お疲れ様でした。でこのトレーニングもずっとね、ああいうことを続けていけばいいんですよね。はい、そうですね。まずは何日目標にやっていけばいいでしょうか。まずは3日。まずは3日間、はい、ぜひ皆さんもやってください。では最後に PR をお願いします。はい、スマイル整骨院では通常の接骨業務以外に、今のようなパーソナルトレーニングも行っています。興味のある方は、体験は無料でできますので、ぜひご連絡ください。よろしくお願いいたします。お願いします。いや、ね、まあ、大型連休もあるんでね、ぜひテレビの前の皆さんもお家でこのトレーニングやってみていただければどうでしょうか。ではブッスイング中継、また来週お楽しみましょう。さようなら。